遅い車がいたら、右車線から追い越すのがルールだよ。おい逆走すな。運転するなよまったく。右カーブでは左に、おいまた逆走車だぞ。避けよ。この国の運転マナーはどうなってんだ。あれ？他ピーポー。ここ右折車線だから戻ろう。ランドアバウトって、邪魔されずに回れて楽だよね。開いた？乗り込めー。わーい。完璧に合流できた。目の前が左折、右折するならこのタイミングしかない。うん、完璧だったね。Uターンしよう。迷惑かけないよう、今。見てこの手早いハンドルさばき。ここは路肩も使って、素早く、完璧だね。お、スリーパーが出てきた。モンスターボール、当たるかなー。おっとと、とうど。そっと、ドアのスリーパーになるところじゃった。ここを抜けると、あ、違う、まだ右じゃん。戻らなきゃ。道を間違えないなんて、僕ってかっこいい。よし空いてる、ここに入ろ。渋滞を避けつつ後続車との間隔もバッチリ。今度超川崎からでの合流だきだね。よし、曲がった先が赤信号だな。内側から曲がるから、後続車のためになんだこの信号無理なバイクは、このままじゃないでおいでやるよ。僕って完璧。思い出した、途中でハンドルを右に切るんだ。ある程度奥の方まで車体を押し込んだら、このままじゃ通路を塞いじゃってるよね。だから、左にハンドルを切って前に詰めよう。濡れた路面は疲れるなー。あれ？いきなりハンドルが左に。やばい。右。うわー。この中央車線って、共同スペースなんでしょ？あ、対向車が来たから入れてくりー。なあ、頼むよー。ありがとう。そこで曲がるんだろ？行け。ここ右折なのかな？うわ、危ねえ。なんだお前、見えてたなら譲れよ。ふう、やっと解放された。まったく、スピーディングごときでなんなんだよ。腹いせに追い越し車線に移って飛ばそう。おい、危ねえな。何飛ばしてんだ。事故らせる気か。さては暴走族だなおめえ。ふう、今日もいっぱい試食した。どけ。こっちはお金払ったお客様なんだよ。この先は合流とな。ちゃんとミラーを見て安全確認をするよ。いちいち首を振らないで後ろが確認できて、視覚も消してくれるミラーは天才的な発明だね。路肩からこのトラック抜ける。おっほい。見た？今の天才的な運転術。今回も見ていただきありがとうございます。旧作動画再投稿、プジョードラレコ編の第2回でした。面白かったらチャンネル登録よろしく。高評価や共有、コメントもじゃんじゃんしていってね。それでは、ご視聴ありがとうございました。